メダル最高。フロートリグですね。ちょっとこれでやってみたいなと思うんですけど、こういう浮きをつけてやりますね。で、浮きをつけてリーダーをつけて、でその先に針っていう、結構全長が長い仕掛けなんで、こういう長いロープを使います。リグるまでしばしお待ちを。来るぞー。よいしょ。メバル狙いでね、こういうフロートリグ流行ってるんですけども、こういうねフロートを使えばかなり遠手追いがね効くようになります。これスローシンキングですね。スローシンキングなんですけど、結構今は、重ためのやつを使ってますね、3段階やって一番沈むやつですね。結構足元に小さいメバルが泳いでますね。あ、当たった。で、まあ、PE 使うとやっぱ感度はかなり良くなりますね。その代わり、やっぱちょっと伸びがない分、若干小さいメバルのノリはね、若干悪くなっちゃうんですけど。来たよ。すいません、一匹目は海藻です。すいません、ちょっとリグ作り変えます。1.5g のジグヘッドに、関根健太がメバル釣りで溺愛してるワームの孫鉢をセットして、何だろう、お、メバルでございます。はい、ジグヘッドに変えたら1投目でしたね。いいっす。ちょっと浮力があって抵抗になってノリが悪いんでしょうね。これをジグヘッドをやれば、でロッドもね、柔らかいソリッドティップのロッドですね。これをすればコーンと食ってくれました。はい、1匹目です。いらっしゃい。お、これはよいしょ。はい、メバル釣りのヒゲ道の定番ですね、ガシラ君でございますね。ガシラちゃんです。結構ゆっくりゆっくりリトリーブしてきてるんで、こういうのも違いますけど、結構サイズの割によく引くんで面白いですよね。よっしゃ、楽しくなってきた。こんな感じ、ね、いっ、またガシラじゃないん、あ、ガシ君ですね。ガシラちゃんちょっとガシラちゃん多いですね。もうメバルなんか本当に表層でも十分食ってきますし、今日よく釣れてるガシラとかなんかでも、そこを一旦取って、あとはもうちょっと普通にリトリーブしてきて、本当にたまに1回のリトリーブでね、2回か1回そこ取るぐらいで全然食ってきますので、ロックフィッシュだからってボトムばっかり狙う必要はありません。今度は、ガシラです。ちょっとガシラさんが今日多いですね。おいおいおい。
お、お、ガシラです。そういえば誰かに言われたことありますか。ケンちゃんガシラに似てるなーって。お、お、なんだこれ。お、お、これはいいメバルじゃないでしょうか。これはいいですね。思わずなんだとか言ってしまいますよ。はい、いいサイズが出てくれましたね。ティアを丁寧に丁寧に引っ張ってた。ね。大浜周辺だったらこのサイズマックスに近いんじゃないかな、今だったら。で、よう引くんですよね、このぐらいのサイズになるとね。いい。メバル最高。で、まあ、基本的に今狙ってるポイントはこういう際ですよね。こう、際、際を通してあげるっていうのが、まあまあ、こういう照明があるポイントではね、基本の一つですよね。なんか当たるんやけどな、よいしょ。これはどうだ？これはどうだ？ちょっと引いてるぞ、ちょっと引いてるぞ。よいしょ。お、メバルでございます。はい。おい、お、ガッシーです。歯医者に通ってるんですけど、歯科助手の女の子がすっげえ可愛いんですよね。めちゃくちゃ可愛いんですよ。唐崎のあのとこにある歯科っていうとこなんですけどね。そんな再退社はダメですよ。お、お、お、メバルですね。あ、違う、ガシもうこれ不思議とガシラ狙ったらガシラ釣れないでメバルばっか釣るよ、ね、お、じゃあ今日はメバルを狙いに来たんじゃなくてガシラを僕は狙いに来たんで、お、ガシです。どうやらガシトイレに入ってたみたいですね。連発。これは。お、いいメバルが来ましたね。おお。メバルを狙いに来て、さっきはいやいやガシラを狙いに来たって言ったんですけど、狙いに来たのはメバルです。結論、メバルとガシラでもどっちでも釣れれば楽しいです。目がなんかもう、こうたまんないでしょ、この目。目が可愛い、見てください、この高子さんみたいな目。連発、これもよく引いてる。おお、これはガシラ。手食いだよ、手食いだよ、楽しい。おい、ガシラですね。お、ガッシーくんです。でも大きい。はい、フロートレグだとね、円筒効くんで結構ね、やっぱ肩がいいのが出るんでしょうね。お、あー、ちょっといいガシラでございます。フロートリグでも今日はガシラが多いですね。ガシラです。ちょっと止めた後でしたね。おい、はい、メバルです。ちょっとね、ジグヘッドリグで反応悪くなってから、フロートリグで遠投するとね、またポンポンポンとガシラとかメバルも釣れましたね。楽しい、はい、いい、メバル最高。